First, I wanted to say that I've been a very long time fan for the Final Fantasy series. I did play all the main games, and honestly, meeting you guys is like a dream come to life to me. The audience loved Final Fantasy VII Rebirth overall, and the reactions were very positive for the game everywhere. Also, the review scores were very high. People are very excited about the game in general. So, how did you feel about the reception of the game? でやっぱりこう3部作でこう FF7 をリメイクするっていう、こうプロジェクトになっていたので、その2作目っていうのが1作目からあまりこうなんだろうな、そのこう新しいチャレンジングをしないような作品でこう世に出してしまうと、もうあの3作目に対してのユーザーの期待値というか、あの着地感っていうのをユーザーにまず分かってしまうっていうのがあったので、あの1作目から2作目っていうものに関してはもうゲーム体験から含めてこう大きく進化をさせようっていうふうに思って、あのチャレンジングをしていました。なので、あの、まあ、我々開発をしててもう本当にこうそのチャレンジングに対して手応えのある作品が出来上がったと思った上で世に出したので、まあ、そういう意味ではあのお客さんのこう反応っていうのはもちろんこう嬉しかったですけど、あの我々が やってきたその開発のこう期間っていうのが本当にこう形になってユーザーに届けられたというところはすごくこう嬉しく充実感を感じました。 Yes, this is fantastic. Kitase-san, you were the original director of the original Final Fantasy VII. So, how do you feel about the current version of the game? Like, do you think it's a replacement for the original, so you know people don't need to play the original game, or you think this is more like a compliment, so you would prefer for people to play the original game and then come to play the remake project, remake and rebirth, and then maybe they'll get more appreciation for the universe of the game? なるほどね。いろんな国回ってきて初めてなんですけど、なかなかいい質問なんですけど、あのこれはね、もう言い方によっていろいろこうファンの方がいろいろ感じてるので、まあ、あのそれぞれのファンの方があの今言われたように どちらでもあのどっちもありだと思うんですね。その新作で塗り替えるっていうのがあれば、もしくはその原作との新作が別々だっていう部分、こちらも解釈があってもいいと思う、正解はないと思うんですけど、僕個人的にはあの世の中に、ね、芸術作品って絵画にしても、例えばあのあれなんだっけ、完成しないあのスペインの方が、スペインの桜田さんには完成したけどねのようにあの過去に一度描いた絵でもその時代その時代によって作家がこうやっぱり それを上から塗り重ねていくことによって、あのその時のその作家の気持ちを表す芸術、要するに常に変化する、常にその作家がこうあの今の気持ちを書き加えていくことによって進化したり完成していったりするこの芸術的な あると思うんですね。で、まあ、例えば映画においても、例えばスター・ウォーズのジョージ・ルーカスがそのバージョンごとにやっぱりその時その時の自分の思いを込めた新しいシーンでアップデートしていったりしてるので、そういう意味では僕個人的にはそのリメイクによってもう何だろう、 FF7 っていうものが今度新しく塗り替えられていくっていう解釈でいいとは思ってます。 Yes, I understand, yes. Okay, so, we in general have a very passionate community for the Final Fantasy series here. Like, people really, really are into the games and they like to know everything about what every person is doing, what every person is specializes in. So, my question is for you, Hamaguchi-san. As the director of the game, do you prefer to focus more on gameplay elements or on storytelling elements in game design process, or both? まあ、やっぱりあのゲームではあるので、その当然ストーリーも大事だし、そのゲーム体験っていうのも大事で、なんかどっちがこう優劣っていうところはやっぱ非常にあの難しい問題だと思います。で、私自身がいつもこう、まあ、ディレクションする立場として気をつけているとか考えているのは、やっぱりこうファイナルファンタジーに対してユーザーが何が一番重要視とか、何が一番ファイナルファンタジーに求めますかっていう質問だと、大体一番多く出てくるのはやっぱストーリーと世界観というところが出てきます。なので、そのストーリーからと世界観の中のコンセプトからそれがゲームシステムに落ちていくっていう構造をあのすごくあの重要視して考えています。
で例えば今作であればあの野島さんからシナリオライターの野島さんからあのシナリオ初稿でこう上がってきたものを、まあ、読んでこうエアリスの運命とか含めてですねそのいろいろ読んだ時にやっぱ一番最初に今回のテーマとして感じたのはあのパーティー同士の絆っていうやっぱ要素が非常にこう散りばめられているようなこうプロットになっていたのでなのでゲームデザインもその絆っていうのをテーマにバトルシステムも絆のシステムを入れたりあのクエストとかこうメインストーリーのこうサイドのところにもキャラクター同士のこう絆によってさらにまあそれがこう観覧者のデートに関わるみたいなその世界観とかストーリーのコアコンセプトがゲームデザインまで落ちてこう全てが綺麗なこう構成として一つの作品になるっていうのを私は常に心がけています。Yeah, this is very nice approach. あの、yes. まあ、今はちょっとあまり多くは言えないんですけどもちろんあの3部作目というのも野島さんのこうプロットからあるこうやっぱりキーワードをこう抜き出してあのゲームデザインをしているのであのぜひ期待して待ってください。 Can we expect a kind of Arabic localization in Final Fantasy?Either Rebirth or the upcoming game, or do you considering it? そうですね。まあ、その難しい問題、あの、すごく正直に言ってしまうと、あの、なんつうか、ビジネスの面において、やっぱりこう、あの、市場性があるのかも。あとは逆に開発面においては、やっぱり我々開発がその言語に対してしっかりとこう理解力があって、しっかりそれをゲームに実装できるような。技術もあるのかっていういろんな要素があるので、その簡単にはそのなんだかあの決められない部分もあるんですけども、ただその原作では確かその5言語ぐらいの世界の5言語ぐらいの対応をしてたんですけど、やっぱその27年後のその今作の FF7 ギバスではその10言語以上の、その20年経ってあのかなり言語数の対応が増えていて、それはこう市場性の拡大やもしくは我々もその全世界にこうお客さんファンベースを広げたいというのがあるのでそのように広がってきた事実があるのであの将来的にはねやはりそういう方向に向けてあの考えていきたいとは思っているので、まあ、そのね今回のこう我々の訪問がねその第一歩になればいいなとは思っています。 Okay, so I wanted to ask about the different regions that were in Final Fantasy VII Rebirth. Honestly, I was surprised compared to the first game how big and how massive the game was and howexciting the exploration was. So I was thinking, did you develop the regions, like did you have small teams, every team, every group of people dedicated to developing a single region and then the work came together, or the work did progress from one region to another from the game's location? そうですね。比較的私のこう、まあ、作り方っていうのはあの一番最初にまずはゲームの全体像を描くっていうところを大体開発において重要視しています。なぜそれが重要かというとやっぱ開発全体の、まあ、例えば先ほどおっしゃったような各このゲームにどれくらいのロケーションがあってどれくらいの広さでじゃあそれぞれにどういうコンテンツをどれくらいの規模で用意しないといけないかみたいな全体の大枠が決まるとそれによってどれくらいの人でどれくらいの期間で作ればいいのかっていうのの、やっぱりスケジュールの精度が非常に高くなってきます。で逆にそこまで決まればあとはどれだけの人に どこを担当してもらってひたすら同時並行して開発するっていうのが可能になるので逆に言うと、まあ、私みたいなディレクションする立場っていうのはやっぱこうありとあらゆるこうバトルからシナリオ展開からサイドコンテンツからが同時進行で開発がバーッと進んでいくのでそこに対して日々チェックをしてディレクションしたりフィードバックを返すっていうところはやっぱすごくこう負荷が重い作業にはなるんですけどその分ただ、まあ、各それぞれの担当っていうのは自分の与えられたところに対してこう集中してクリエイティブに専念できるので非常にこう開発自体はスムーズにいくっていうところが利点だなと思います。 I feel that maybe there wasn't struggle as much as maybe we thought going from the kind of linear Final Fantasy VII Remake to Final Fantasy VII Rebirth, and this seems very impressive to me honestly. そうですね。まあそう逆にもちろん大変なところもあったので開発チーム全体こういろいろチャレンジングがあったんですけど、まあ、逆に外から見えるとそういうふうに見えているのは非常にこう嬉しくは思います。ただ先ほど言った通りにやっぱり
メイン進行でしっかりこうストーリードリブンな展開っていうのもやっぱりこうファンから求められるので、そこはやっぱり残していて、そこはそこでの担当にあのやっぱこれまで通りの作り方をこうリメイクで学んだことっていうのをうまくあの活用してやってもらう。バトルは1作目のこうバトルシステムをベースに、さらに今回はあの連携など新しいシステムを入れて、さらにそこでチャレンジしてもらう。それにもオープンワールドのワールドマップで探索するようなところっていうところは、またそこの新しいセクションを作って、そこのやっぱりこ こういう方向性でこうユーザー体験をさせるんだっていうところで、やっぱりあのなんだろう、ゲームとかこう、まあ、ゲームに限らずこうエンターテインメントのコンテンツってなんか俯瞰してみるとすごく複雑にこう捉えがちに複雑な構造に見えるんだけど、実は一個一個のこうパーツを見ていくと、いろんな実はシンプルなものでこう構成されて複雑になっているっていうのはよくあることで、なのでやっぱりさっきの一個前の質問に比較的戻るんですけど、うん、やっぱりこう、まあ、私とかこうディレクションする立場の人がやっぱ各それぞれのパートに対して明確にこういう方向性でここは遊ばせるんだっていうのを決めて、それぞれの担当には関してになればやっぱ非常にシンプルなあのクリエイティブを求めるっていうところに落としていくっていうのがやっぱりこうものづくりとして 大切なことなんだろうなと思ってるんで、逆に今の私のチームっていうのはそれがうまくいってるからこそあのそのようにあの見えたのかなっていう思うので、あのすごくあの嬉しかったです。 Yes.